ブレインバーストの侵食、スバルドエリアの改変。お兄ちゃんどうしたの？いや、スバルドエリアがどう変わっているのか、もう少しちゃんと調べた方がいいのかもしれないと思ったんだ。そうだね、これまで踏破したエリアもほとんど変わっちゃってるからね。でもいくら春雪くんたちが仲間に増えたって言っても、この人数で調査をするのは少し限界があるよね。そうだな。困っているようだな。民の不安を解消するのが漁師たる者の務めだよ。サクよ、アリシャさん。二人ともダイブしてたんだな。うん、話は聞かせてもらったよ。今実はシルフとケットシーでこのスバルトエリアの調査を行うことを議決したところなんだ。名付けて風と猫の連合部隊の結成だよ。わあ、なんだかすごい。シルフとケットシーが同盟を組むなんて。ノンノン、同盟じゃないよ。今回の部隊結成はあくまで一時的なものだよ。その通り、調査が一区切りつくまでだ。そっか、それでもこうして協力し合うのはこの ALO では画期的だと思いますよ。そこでだ、二人にも連合部隊への加入を依頼したい。え？報酬は弾むよ。それだけじゃ足りないなら、なんならアフターサービス付きでも構わないよ。おお。ちょっとアリシャさん、そう言いながらキリト君に体すり寄せるのはやめてください。ルーのような貧相な体では若者は満足できまい。キリト君には私のような。サクヤまで、今度は反対側からキリト君にすり寄るのやめて。アリシャさん、サクヤさん、あ、すまない、俺たちはやっぱり。なんだ、やはりそうか。残念だよ。まあ仕方あるまい、強制はしないが。気が向いたらいつでも声をかけるんだよ。待ってるからね。うん、二人とも頑張ってね。あ、君たちもな。